青い海を悠々と泳ぐ野生のミナミバンドウイルカ。ここは静岡県唯一の有人島、初島の海です。まるで一緒に遊ぼうと言っているかのように、自らダイバーに近づき、ダイバーの周りをぐるぐると一緒に泳いでくれます。この2頭のイルカ、2018年頃からこの場所に住み着き、一躍初島を訪れるダイバーのアイドルになりました。しかし餌付けをしているわけではなく、完全な野生のイルカなので、いつでも会えるわけではありません。運よくイルカに会えたダイバーたちは、イルカからたくさんのパワーをもらって、みな笑顔で島を後にします。